週末はどうやってですか？あ、疲れた。坂だけですね。平坦ないと思うんですか？押してから落としてるから。これだけですね。はい、全然。じゃあ、両手だけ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 。いただきます。じゃあ後から貸して。いただきます。もううまい。うまい。
아.チャーハンのつもりがゲロです。よし、もういいや。
いただきます。うまい。うまい。まずい。完食しました。食べました。朝日スーパードライということで、今日はですね、ちょっといつもとは違った感じでね、喋らないキャンプっていうのでやってみたんですけど、いかがだったでしょうか。個人的には何も考えなくていいんで、めちゃくちゃ楽だったなって感じなんですけど、まあたまにはこういうのもいいかなっていうまあもしよかったらご意見ご感想などコメントに残していただけると嬉しいです。ちょっと最近ね、投稿があまりできてないんですけど、っていうのをですね、ちょっと重大発表したいと思うんですけど、実は山キャンオリジナルグッズ発売します。なんでね、ちょっと T シャツのデザインとかホームページとか作ったりして忙しかったんでね、なかなか本編の YouTube の編集があまりできてなかったんで、ね、結構投稿が遅れてるんですけど、T シャツとか帽子とかステッカーはもちろんですね、いろんなものね用意しようと思ってるんで、通販になっちゃうんですけど、山キャングッズ販売しますので、ぜひね、よかったら買ってください。朝日スーパードライ